皆様大変長らくお待たせいたしました。本日はお忙しい中、サッカー日本代表2020ユニフォーム発表会見にご出席いただきまして誠にありがとうございます。本日司会を務めさせていただきます海賀美代子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はじめにアディダスジャパン株式会社副社長トーマス・サイラーから皆様にご挨拶を申し上げます。トーマス副社長、お願いいたします。皆さん、こんにちは。アディダスのマーケティングディレクターのトーマス・サイラーです。 The 2018 FIFA World Cup was only one year ago, and the 2019 FIFA Women's World Cup only a few months. But today, we want to talk about the future.2018年の FIFA ワールドカップが1年前、2019年の FIFA ウィメンズワールドカップが数ヶ月前に行われたばかりですが、今日はもっと先のお話をしたいと思います。The Samurai Blue are preparing for the qualification for the 2022 FIFA World Cup in Qatar, and the under 23 men's national team and the Nadeshko are preparing for the biggest stage next year.The soccer tournament at the 2020 Tokyo Summer Olympics. 2022年 FIFA ワールドカップカタール大会に向けた予選はすでに始まっています。そしてサムライブルーが、この準備を進めています。9ヶ月後の2020年夏にはアンダー23日本代表となでしこジャパンの戦いが東京で繰り広げられます。We're very proud that we are allowed to introduce to you today the 2020JFA jersey, both for the men's and the women's team. さて、本日は皆様に新しい男子、そして女子サッカー日本代表2020ユニフォームを発表できますこと、大変嬉しく思っております。Adidas is the official supplier of the Japan Football Association since 1999, and until today, together we have launched 11 jerseys.Together with the JFA, its players and its fans, Adidas has experienced some of the most memorable moments of Japan football history. Adidas は1999年より日本サッカー協会のオフィシャルパートナーとして合計11枚の代表ユニフォームを世に送り出してまいりました。日本サッカー協会と選手の皆様、そしてファンの皆様とアディダスは日本サッカーの歴史を共に歩み、素晴らしい習慣を共に目撃してまいりました。Through sport, we have the power to change lives. That's the core belief at Adidas, and we think that especially with football, we have the power to change lives. Football is a key category, both globally but specifically in Japan, and we are very proud that Adidas is involved in football from the highest level of professional football all the way to grassroots.スポーツを通して私たちには人々の人生を変える力がある。これがアディダスの信念であり、私たちは特にサッカーは人生を変える力を持っていると信じています。サッカーはアディダスにとって日本そして世界で重要な種目であり、トップレベルのプロフェッショナルサッカーから草の根のサッカーに至るまでサッカーに関わることができることを大変誇りに思っています。Adidas is the official sponsor of the FIFA World Cup, the official sponsor of the UEFA Champions League, and also partner of some of the biggest players, clubs and federations, like the German Football Federation, the Spanish Football Federation, or the Argentinian Football Federation. With the JFA, we are partnering with the number one asset in football in Asia.アディダスは FIFA ワールドカップ、UEFA チャンピオンシリーズのスポンサーであり、ドイツサッカー協会、スペインサッカー協会、アルゼンチンサッカー協会をはじめとする主要サッカー協会とも長年にわたるパートナーシップを続けております。そして日本ではアジアナンバーワンである日本サッカー協会とのパートナーシップを組ませていただいております。On behalf of Adidas, I want to thank specifically Mr. Tashima,But also everyone at the JFA who was incremental in developing the 2020 JFA jersey.
本日はアディダスを代表いたしまして、サッカー日本代表2020ユニフォームの開発にあたり多大なご協力を賜りました、特に日本サッカー協会会長の田島幸三様、そして日本サッカー協会の皆様に心からお礼を申し上げます。ありがとうございます。トーマス副社長からご挨拶をいただきました。では続きまして、アディダスジャパン株式会社マーケティング事業本部ブランドコミュニケーションズディレクター西脇大輝から今回発表となりますサッカー日本代表2020ユニフォームのプレゼンテーションをさせていただきます。西脇さん、よろしくお願いいたします。お集まりのメディアの皆様、そしてこのライブキャスティングをご覧いただいているサポーターの皆様、本日はお忙しい中、サッカー日本代表2020ユニフォーム発表会見にお時間をいただきまして誠にありがとうございます。先ほどご紹介に預かりましたアディダスジャパンの西脇と申します。アディダスジャパンチーム、アディダスドイツ本社、そして日本サッカー協会の皆様、非常に多くの人の熱い情熱が込められたプロジェクト、サッカー日本代表2020ユニフォーム、本日この場で皆様にお披露目できること、非常に光栄に思います。本日ですが、まずは私の方から今回のユニフォームのコンセプト、そしてストーリーをお伝えさせていただいた後に、実際にサッカー日本代表の選手がユニフォームを着用していただいてますので、その方にご登壇いただき、ユニフォームのお披露目とさせていただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。2020年、サッカーのみならずすべての日本のスポーツにおいて大きな飛躍が期待されるこの1年、あらゆる世代の代表が着用するユニフォームに何が表現されるべきか、我々開発チームが礎にしたのはこの一枚の写真です。スタジアムから見上げる最高の青空、我々はこの空から希望や前向きなエネルギーを感じ取りました。今回のユニフォームを作るにあたり、非常に多くの方にお話を伺いました。その中でも特に印象的だったのが、数十年前、前回世界のスポーツの祭典が日本にやってきたときに選手として出場されていた方たちのコメントです。開会式の日にそのスタジアムから見上げた空が忘れられない、希望にあふれていてとても誇らしかった、皆さん口を揃えてそうおっしゃいます。きっと選手のみならず、当時の日本人はスタジアムから、そしてテレビから同じくこの空を見上げ、大きな希望に包まれていたことでしょう。時は高度経済成長期、日本は大きな希望に包まれていました。一方で、同じく来年、スポーツ界におけるビッグイヤーを迎える昨今、日本を取り巻く空気というのは、必ずしもそのようにポジティブなものばかりではなく、少し閉塞感が漂っているかもしれません。しかし、私たちもそうですし、本日こちらにいらっしゃいますメディアの皆様も志を共有していると信じられるのが、2020年はスポーツの力を通して日本に前向きなエネルギー、大きな希望をみんなでもたらしていきたいということだと思うんですね。なので我々は2020年のユニフォームにこの希望の空を表現することにしました。なので今回のユニフォーム、大きな方向性としては希望の空です。ただ空といっても一つではありません。なぜなら空は時間帯や季節によって顔を変えますし、同じ空でも見上げる人やその時の気持ちによって見え方が変わります。なぜなら空はその人々の心模様を映す鏡でもあるからです。例えばこの空、朝練に向かうサッカー部の部活生が見上げる夜明け前の空、日本代表で将来プレーしたい、ヨーロッパに行けるかもしれない、そんな夢や希望を抱いている一方で、そもそも僕はこのチームのレギュラーになれるんだろうか、怪我をしてサッカーができなくなってしまったらどうしよう、
そういった不安も同時に抱えているかもしれません。このように夢と不安と両方抱えながら日々プレーをしている彼にとってできたこと、それは暗いうちから誰よりも早く起き、誰よりも早く練習に現れ、そして誰よりもたくさんボールを蹴ることだけなはずです。そんな彼が見上げる夜明け前の空はまだ明るくはないかもしれません。しかしこの空こそが彼にとっての希望であり未来です。サッカーを始めたばかりの子供を見守る空、まだ彼らには勝ち負けとかレギュラー争いとか誰かを蹴落としてでも自分が上に行かなければならない覚悟といったものはなく、無心で友達と一緒にボールを追いかけていることがただただ楽しいはずです。そういった子どもたちを見守る空というのは真っ白なまでに純粋で輝かしいものでしょう。2011年なでしこジャパンが初めて世界一に輝いたときに拳を突き上げた空、このタイミングまでは女子サッカーという競技は必ずしも日本においてメジャーな競技ではありませんでした。どうして女の子がサッカーやってるの、サッカーって男子の競技なんじゃないの、そういった言葉をよくかけられたという話を聞きました。しかし彼女たちはひたすらに前だけを見て練習を重ね、そして男子よりも先に世界一の座に輝くことができました。誇りとともになでしこジャパンが見上げた空はこの写真のように黄金色に輝いていたことと思います。一方で昨年サムライブルーがベルギーに敗れ仰ぎ見たロストフの空、正直暗いものだったと思います。しかし選手たちはこの空を見上げながらもっとプレイヤーとして成長するんだ、自分が日本代表を次のステージに連れていくんだ、決意を新たにした空だったかもしれません。このように空は一つ一つ一人一人違います。しかし全ての空は一つにつながっています。今回のユニフォームは前面と背面で一つのストーリーが構成されています。前面にはそれぞれの地点でそれぞれの人々が見てきた空が一つになっていく様が表現されており、そして一つになった空が向かっていくこの最高の青空が背面に表現されています。この一人一つ一つ一つの空が一つにつながり最高の青空に向かっていく様、これを表して今回のコンセプトは日本晴れ、日本晴れとさせていただきました。ではこの日本晴れのコンセプトを詳しく説明したものがございますので、これを読ませていただきます。見上げる空は一つだ、フットボール選手の頭上にはいつだって空がある、勝利の後の青空、涙でにじんだ曇り空、朝練で見た夜明け前のインディゴの空、ボールを蹴り始めた少年の見上げる限りなく高い空、見える色や形はそれぞれ違うだろう、しかし忘れてはいけない、すべての空はつながっているということ、さまざまなプレイヤーが見てきたそれぞれの空と雲一つない青空を一つにしたスカイコラージュ、限りない空のように選手の可能性も無限だ。日本代表新ユニフォームのコンセプトは日本晴れ、世界と戦う大舞台で日本晴れと呼ばれる空を選手たちは背負う、選手がまとうユニフォームはまるで空へと溶け込んでいくように見えるだろう、勝利を目指す選手に、声援を送るサポーターに、すべての一人一人に最高の日本晴れを、信じよう、見渡す限りの青空の頂点に日の丸が掲げられる瞬間を、日本晴れ。お待たせいたしました。それぞれの空が一つにつながり背面の最高の青空に向かっていく一連のストーリーを表した日本晴れ、サッカー日本代表2020ユニフォームを実際にご覧いただきたいと思います。本日はアンダー22日本代表遠藤啓太選手にモデルとしてお越しいただいております。遠藤選手よろしくお願いします。
遠藤選手、ありがとうございます。後ほど遠藤選手にコメントをいただきたいと思いますが、まずは遠藤選手のお体をお借りしてユニフォームのご説明を差し上げます。希望の空や前向きなエネルギーというものを日本代表の選手に伝えてもらうべく、鮮やかな明るいスカイブルーというカラーを今回のベースに置いております。前面には5色の濃度の違う青を空に見立てて、それらを折り重ねたスカイコラージュというグラフィックが表現されています。一人一人の空が一つにつながっていく様が表現されています。また今回日本代表のみならず、アディダスがスポンサーしている各国代表、ドイツ代表ですとかスペイン代表、ベルギー代表といった、代表ですね、それらのユニフォームを共通で串刺しにするテーマがアートとフットボールの融合というものがありまして、各国の代表、各国の象徴的なアートをデザインに落とし込んでいこうというものがございます。日本においては日本の伝統アートである浮世絵に着想を得る形で、このようにそれぞれの空が一つにつながっていく様が表現されております。遠藤選手、後ろを向いていただいてもよろしいですか。そして背面がみんなが向かっていく最高な青空が表現されておりまして、先ほど申し上げた通り明るく鮮やかなスカイブルーが使われております。ちょっと横を向いていただいてよろしいですか。はい、ありがとうございます。そして横の3本線、胸のアディダスロゴ並びに選手が試合で着用する際につく胸番号、背番号、そして、選手の名前、こちらは青空の頂点に日の丸が昇っていくということへの願いを込めたレッドのカラーが使われております。ではまた前を向いていただいてよろしいですか。そして何よりもユニフォームは選手のパフォーマンスを向上するものでなければいけません。オーセンティックユニフォームにはアディダス最新にして最高峰のクーリングテクノロジーシステムヒートレディが搭載されています。通気性そして除熱性に優れ、プレイヤーの衣服内環境を快適に保ち、パフォーマンスの向上を目指してまいります。それだけではございません。サインオフといって、それぞれのユニフォームのテーマであったり、そのチームの象徴的なものをロゴにしてユニフォームにつけたりするということがよくあるのですが、今回のユニフォームにもそれがございます。アートというところが大きなテーマと申し上げましたが、今回はアンビグラムというアートを用いたサインオフを作りました。アンビグラムとはこちらにあります通り、とある文字をひっくり返すと別の文字が現れるといったアートでして、こちらを日本のアンビグラム界の第一人者であります画家、そしてアンビグラム作家の野村一成氏とコラボレーションする形で作りました。それが今回のサインオフです。コンセプトであります日本バレというものが大胆に書かれてありますが、これをひっくり返すと侍魂、侍ブルーを象徴する侍ブルーにエールを送る言葉が現れます。念のためひっくり返しますね、はい、日本バレー。そしてこのサインオフがオーセンティックユニフォームに関しては首元、首の内側ですね。そしてレプリカユニフォームに関しては前面裾部分に配されます。このサインオフ男子と女子で違います。女子に、なでしこジャパン女子代表に関しては、男子と同じく日本バレという言葉が使われているのですが、これをひっくり返すとなでしこ魂、なでしこジャパンにエールを送る言葉が現れます。はい、というわけで、私の方から簡単ではありますが、商品の説明をさせていただきました。続きまして遠藤選手にこのユニフォームに関するお言葉をいただければと思います。西脇さん、ありがとうございました。ではここからは遠藤選手にお話伺ってまいりましょう。改めてご紹介いたします。アンダー22日本代表遠藤啓太選手です。遠藤選手、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、それでは早速なんですが、今回発表となりましたサッカー日本代表2020ユニフォームのコンセプトは日本バレーということで、今ご説明を聞かれてどんなふうにお感じになりましたか。そうですね、本当最高の日本バレーということで、
希望に満ち溢れたすごいいいデザインのユニフォームだと思ってます。なんかこう前向きなエネルギーがググッと感じられるなと思ったんですが。そうです、本当にその通りだと思います、うん、この今回のデザインなんですけど、前面のデザインはそれぞれの空をつなぎ合わせたスカイコラージュということなんですが、今回のユニフォームデザイン、実際にこう袖を通して見られてどんなふうに思われましたか？そうです、本当この5色のこの違ったブルーがすごいかっこいいなと思いましたし、こう日本バレーっていう言葉をこう反対にするとこう侍魂という言葉が出てくるのもすごいかっこいいなと思います。なんか思わずこうひっくり返して読んでみましたよね。本当にその言葉になってました、はい、やっぱりこうサムライブルーってこう私たちがこうサポーターが応援する際になんかこうみんなが力をもらえるカラーだったんですが、それがこうサムライ魂としてなんか宿っているなという感じがしたんですが、こう選手にとってはどんな風に捉えていらっしゃいます？いや本当にその通りだと思いますし、こうそういう言葉ってすごい大事だと思いますし、こうサムライ魂すごいいい言葉だと思います。本当ですよね。さあ全体的なカラーとして希望の空をイメージしたスカイブルーがベースとなっているんですが、では遠藤選手の思い出に残っている希望の空、どんな空でしょう？そうですね、僕自身こうプロになってから日産スタジアムでこう試合に出るたびにこう不安だったり緊張もあって、こうその前によく空を見上げて大丈夫、今日は自分はできるっていうふうに思いながら空を見上げることはありました。じゃあいつもこう毎回こう試合会場スタジアムに入られる際はパッとこう見上げる空がある？そうです、エンジン組んだ後自分のポジションに立った後に僕はよく空を見ることが多いです、はい、先ほどでお話の中でこう空はこう自分の心を映す鏡だっていう話があったんですけれども、じゃあその時の自分のコンディションであったりこう気持ちによっていろんな空があったわけですよね？そうです、まあ、ナイターの時はもちろん暗いんですけど、まあ本当に自分はできると、この90分でしっかりとこう自分のプレーをしっかり見せつけようっていうふうにこうまあ自分に問いかけるじゃないですけど、しっかり気持ちを整えるための大事なことかなと思ってます。いや今回どんな空が見れるのか私たちも期待しておりますので、みんなで一つの空眺めたいですね。そうですね、はいはい、ありがとうございます。さあそれでは最後に遠藤選手から今後に向けての意気込みいただきましょう。お願いいたします。そうです、本当にもうオリンピックまで時間はないと思ってますし、こう他の選手との競争だったりも激しくなってくると思うんですけど、でこう自分のチームでできることを今しっかり最大限やっていければいいと思ってますし、仮に選ばれた場合はしっかりとメダルを目指して自分がやれることを最大限にやって頑張っていきたいと思います。最高の日本バレー期待しております。ありがとうございます。ありがとうございます。遠藤啓太選手からお話伺いました。今日はありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ではどうぞ一旦ご交代いただきます。ありがとうございました。では改めて西脇さんから今日お集まりいただいた皆様に一言お願いいたします。一つ一つ、一人一人の空が一つにつながっていく様をスカイコラージュで全面に表現し、そして一つになった空が最高の青空へ向かっていく、この一連のストーリーを日本バレーというコンセプトに託しました。サッカー日本代表に明るく前向きな日本バレーのような存在であってほしい、そういう願いが込められております。本日はお忙しい中お時間を頂戴いたしましてありがとうございました。最後に本日ここにお越しいただけなかった日本代表選手も登場する今回のユニフォームのコンセプト映像をご用意いたしましたので、こちらをご覧ください。東京の空に日の丸を掲げる、何度でも這い上がる、このままでは終わらない。なでしこを世界最強のチームに、誰よりも上手くなりたい。悔しいと思えればまだまだ上に行ける。
絶対的なエースになる。世界を驚かすのは俺たちだ。では引き続きまして、公益財団法人日本サッカー協会専務理事須原清隆から皆様にご挨拶を申し上げます。須原専務理事、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。今日は大変お忙しい中お集まりいただきまして誠にありがとうございます。日本代表の新しいユニフォームにつきまして、コンセプト、ビジョン等々につきましてはアディダスさんからしっかりとご説明いただきました。私ども日本サッカー協会、田島会長を含め役員、関係部署、メンバー、限られたメンバーでございますけれども、今回のこの開発に携わらせていただきました。日本バレー空でございます。先ほどのアディダスの西脇さんのからのお話もありました。空は一つですけれども、それぞれの人から見える空は違います。多くの選手から見える空も違うでしょう。サポーターの方から見える空も違います。河川敷でボールを蹴る子どもたち、そこから見える空もその時その時で変わってくるはずです。試合を一緒に作ってくれる審判員の見える空もその時その時で変わってきています。その大きな違いのあるいろいろな気持ちを一つの作品として今回統合を見事にアディダスさんがしてくださいました。その開発に一緒に携われたこと、我々としても大変誇りに思っております。この新しいユニフォームを着て希望の空をイメージしながら、日本代表の選手たちは思う存分パフォーマンスしてくれることを確信しております。そして日本中の皆さんが応援してくださることを期待しています。そしてこの空というコンセプトが決してサッカーにとどまることなく、あらゆるスポーツ、サッカー以外のスポーツも含め、あるいはスポーツを超えて日本全体の雰囲気、ムード、モーメンタム、そういったものをさらに上げられる、そういったことも我々としてはおこがましいかもしれませんけれども大いに期待をしております。今回アディダスの開発チーム、何回も我々意見交換をさせていただきました。そういった中で実はアディダスジャパンの社員の方と私、別の文脈ではございますけれども何かの方とお話をすることがございました。その時あるビデオをご披露しております。ブラジルのワールドカップで残念な結果になり、そこから日本全体で苦しい期間を乗り越えながらロシアにこぎつけ、サランスクでコロンビアに快勝しながら、しかしポーランド戦ではいくつかの議論を皆様に提供し、その上で進んだベスト16の戦いでベルギー、一瞬夢を見ました。結果はご存知の通りです。それを踏まえて我々はまた次の4年間の旅を今しているところです。そのストーリーをアディダスジャパンの方と共有したときに多くの方々号泣してくださいました。熱い思いでこのユニフォーム開発をさせていただいております。その思いを全てのサッカーファミリーに対して、
すべての日本の多くの方々に対してお届けし、来年の東京オリンピック2020、この日本にとって非常に重要な年になります。大いに盛り上げていきたいというふうに思っておりますので、ご期待いただくとともに、ぜひ応援をしていただければと思います。私からの挨拶以上でございます。今日は本当にどうもありがとうございました。須原専務理事、ありがとうございました。以上をもちまして、サッカー日本代表2020ユニフォーム発表会見は終了とさせていただきます。ありがとうございました。ではこの後はステージ上でのフォトセッションのお時間とさせていただきます。係の者がご案内いたしますので、しばしその場でお待ちください。今回スチルさん、ムービーさんともにその場での撮影をお願いしております。本日フォトセッション2パターンご用意しております。まずは登壇者4名でのフォトセッション、その後選手を1人でのフォトセッションと続いてまいります。まずはスチルさんから目線いただいていきますので、スチルさんその場でお立ちいただいても結構です。まずはスチルさんからの目線振りとなりますので、その後ムービーさんのお時間になりましたら、スチルさんにはその場でお座りいただきますようご協力のほどお願いいたします。登壇者4名の立ち位置はこの辺りになります。今ホワイトボード持っております。ホワイトバランスのチェックお願いいたします。ムービーさんもいかがでしょう。ホワイトバランス大丈夫そうでしょうか。ありがとうございます。まずはスチルさんからとなりますので、その場でお立ちいただいても結構です。少しブロックに分けて目線いただいていきますので、ご自身のブロックになりましたらお声掛け挙手いただけますと幸いです。サポートさせていただきます。では登壇者の皆様にご登壇いただきます。まずは須原専務理事、トーマス副社長、西脇さん、そして遠藤選手にご登壇いただいての4名でのフォトセッションとなります。ぐっと中央にお近づきいただきまして、パネルをお持ちいただいてのフォトセッションになります。このまま、はい、では、手持ちなしでのフォトセッションとなります。まずはセンターからオフィシャルカメラマンから目線いただきます。ではぜひ笑顔でお願いいたします。まずはセンターオフィシャルカメラマンから目線いただいております。センターです。まずはセンターブロック、目線必要な方は挙手お声掛けお願いします。センターブロックいかがでしょう。センター他いかがでしょうか。ではそのまま右手いきましょう。下手回ります。では向かって右手側に体ごとお願いいたします。下手側、目線必要な方は挙手お声掛けお願いします。下手他いかがでしょう。
個別に他メッセージ必要な方いらっしゃいますか。では右側の女性の方です。他いかがでしょう。大丈夫でしょうか。ではお待たせいたしました。向かって左手側となります。上手側でメッセージ必要な方順に挙手をお願いいたします。では一番左側ですね。他いかがでしょう。メッセージ必要な方は順に挙手をお願いします。他いかがでしょうか。神手他よろしいでしょうか。大丈夫でしょうか。ではこの後はムービーさんのお時間とさせていただきます。では後方のムービーカメラに向かって皆さんで笑顔をお願いいたします。ムービーカメラマンの方でここに目線が欲しいというカメラマンの方いらっしゃったら挙手をお願いいたします。なければ中央あたりセンターあたりをご覧いただきます。まずは後方のカメラに目線いただいております。では向かって左手側のカメラご覧いただきましょう。ムービーさんいかがでしょう。大丈夫そうでしょうか。よろしいでしょうか。ではこの後は遠藤選手お一人でのフォトセッションとなります。では改めてスチールさんからいきましょう。ではセンターのオフィシャルカメラマンからお声掛けいたします。センター他いかがでしょうか。順にお声掛け挙手お願いします。どういう感じですかね。あ、パネルを持ち上げているような感じですか。大丈夫でしょうか。いい感じに撮れてますか。はい、もう少し上の方でということで、ありがとうございます。では改めてセンターブロックご覧いただきます。個別にメッセージ必要な方挙手お願いいたします。いかがでしょう。センター大丈夫でしょうか。では向かって右手側参りましょう。向かってこちら側です。では下手メッセージ必要な方は挙手お声掛けお願いいたします。一番右側です。仕事他いかがでしょう。大丈夫でしょうか。ではお待たせいたしました。向かって左手側です。では上手側にメッセージ必要な方順にお声掛けいただきましょう。いろんなリクエストでお答えいただいております。ありがとうございます。他いかがでしょう。いかがでしょうか。大丈夫そうでしょうか。よろしいでしょうか。ではムービーさんのお時間となります。後方のカメラに向かって笑顔でお願いいたします。スチールカメラマンの方少し頭を下げていただきましてご協力お願いいたします。ムービーカメラマンの方で個別に目線必要なカメラの方いらっしゃったら挙手お願いいたします。
では向かって左手のムービーカメラにも目線いただきましょう。では今挙手いただいておりますあのカメラに向かって笑顔でお願いいたします。他いかがでしょう、大丈夫でしょうか、よろしいでしょうか。では以上でフォトセッション終了とさせていただきます。遠藤選手、いろいろとご要望のお答えいただきましたありがとうございました。ではどうぞご講談ください。ありがとうございます。ではこの後はステージ上での質疑応答のお時間となります。ステージの準備が整いますまでしばしお待ちください。皆様大変お待たせいたしました。ここからは質疑応答のお時間とさせていただきます。応答者は須原専務理事、トーマス副社長、西脇さんです。ご質問の際はスタッフがマイクをお持ちいたしますので、御社名とお名前を頂戴しましてからご質問をお願いいたします。なお質問内容はこの度発表いたしましたユニフォームに関する質問に限らせていただきます。ご了承ください。それではご質問のございます方、その場で挙手をお願いいたします。ではステージ向かいまして、左手ブロック最後尾の男性の方、今一度挙手いただけますでしょうか。そちらの方です。御社名とお名前からお願いいたします。フジテレビの木村と申します。西脇さんにお伺いしたいんですけれども、選手の第一印象に関してお伺いしたくてですね、もうすでに選手もこのユニフォームを目にする機会あったと思うんですけれども、どのような声が多かったかというところと、その開発に携われてそういった声を伺って、改めてどう思われたかお聞かせください。ご質問ありがとうございます。先ほどの遠藤選手からのコメントにもありましたように、非常にポジティブなお言葉をたくさんいただいております。でご覧いただきましたコンセプト映像ですとか、あとは日本サッカー協会さんで作られている来年度のカレンダーの撮影の際に多くの日本代表の選手に着用をいただいて、その際にいろいろコメントをいただいたんですけれども、特にこの前面のグラフィックが非常に新しいし、そこに空とか希望というものが込められているというところが非常に素敵だなという声をいただいています。また明るくなったカラーリングというものに関しても非常にいいふうに変わったねと、で何でしょうね、元気をもらってプレーできるよというようなコメントをいただいた選手もいました。よろしいでしょうか。木村様ありがとうございました。では続いてご質問のございます方、挙手お願いいたします。いかがでしょう。ではその前のストライプの方ですね、お願いいたします。すみません、フットサルの専門サイトのフットサル X 河合と申します。フットサル日本代表のユニフォームも同じデザインでラインの色が変わっているものになってたかなと思うんですが、今回そのような、今回そちらはどのようになる予定でしょうか。ご質問ありがとうございます。またプレゼンテーション中にそのことを触れられず失礼いたしました。今回に関しましては
男子代表、女子代表、フットサル代表、ビーチ代表、すべてですね、同じボディを使用しています。というのも、この赤の3本線というものは、決してこの男子というところを意味しているのではなく、プレゼンテーション中も申し上げました通り、最高の青空の頂点に日の丸を掲げていくんだというような意味が込められておりまして、それは性別や競技を問わず我々としては同じ思いを託しております。ただですね、それぞれの競技において男子と女子においてサインオフですね、日本バラをひっくり返すと侍魂、なでしこ魂が出てくるロゴに関してはそれぞれの男子女子の代表によって違いがございます。よろしいでしょうか。河合様ありがとうございます。では続いてご質問でございます方、挙手お願いいたします。ではこちら側ブロック2列目の男性の方です。御社名とお名前からお願いします。産経新聞の五十嵐と申します。これは、女子は南アフリカ戦からっていうことなんですけど、男子はいつから着用するかっていうのと、アウェーのデザインはまたまだまだ先なのかっていうことを教えてください。じゃあまず私からアウェイに関してお話しさせていただきますと、今回はホームのみの発表とさせていただいております。でアウェイの発表に関してはまた近いうちにご案内をさせていただきます。着用させていただく試合でございますけれども、おっしゃっていただいた通りで、一番最初はなでしこの次の長戦からになります。その後のすべての代表戦、日本代表戦においては新しいユニフォームを着用させていただきます。男女問わずこのユニフォームで展開をさせていただきます。五十嵐様よろしいでしょうか。ありがとうございます。では他にご質問ございます方いらっしゃいますでしょうか。いかがでしょう。よろしいでしょうか。では以上で質疑応答は終了とさせていただきます。ご質問ありがとうございました。では登壇者の皆様ご講談ください。その他ご質問のございます方は PR 事務局までお問い合わせください。以上をもちましてサッカー日本代表2020ユニフォーム発表会見は終了とさせていただきます。本日お忙しい中お集まりいただきまして本当にありがとうございました。お帰りの際はお手回り品ご確認いただきまして、お忘れ物などなさいませんようお気をつけてお帰りください。ありがとうございました。